バニャ、どうも、トレイス。発売から早くも1ヶ月が過ぎ、そろそろ多くの方がクリアした頃でしょうか。僕はエンディングのネタバレを回避するため、本編を最優先でクリアしたのですが、後回しにしていたワールドレポート、サブクエも、先日ようやく全部終わりました。いやー、大変だった。いや、本作、ボリュームがめちゃくちゃすごくて、ちょっとお腹いっぱいになっちゃったので、バトルシミュレーター等のやり込みは、次回作までに片付けようかなと思います。ということで今回はワールドレポート、サブクエなどの寄り道要素で判明した情報を整理していきます。まあ全部まとめていたらキリがないので、完結編の展開を考察する上でヒントになるかもしれない情報のみに絞らせていただきます。本動画ではリバースに関するネタバレを含みますので、まだクリアしていない方はご注意ください。それでは早速見ていきましょう。星と共にあらんこと。本作のミニゲームの代表格、クイーンズブラッド。原作にはなかった要素ですが、リメイクシリーズの世界では大会が開かれるほど大流行しているカードゲームのようです。はじめはただの寄り道、やり込み要素だと思っていたので、メインストーリーにがっつり関わってきたのは驚きでした。僕は個人的にこのクイーンズブラッドめちゃくちゃハマったので、これだけでいつかね、ゲーム化してほしいですね。そんなクイーンズブラッドは作中でかつて実際にあった戦争が元になっています。民に愛され民を愛した心優しい女王がゴンガガあたりを治めていました。しかしある日を境に突然姿や声はそのままに、中身だけを入れ替えたかのように女王は冷酷で残忍な性格に変わってしまいました。女王の変貌に関してはニブルヘイムを焼き尽くしたセフィロスやゴンガガマ航路でティファを襲ったクラウド、そしてそれらの元凶であり擬態能力を持つジェノバを想起させますね。それ以降女王は民の命を使い他国への侵略を始めました。しかし領土が広がるにつれ民は次々と死んでいきました。ある日苦しむ民の前に一人の魔女が現れました。その魔女は水玉色の不思議な力を操って民たちを扇動し、女王を捕らえて処刑しました。水玉とはエメラルドのことであり、ライフストリーム、そして関わりの深いセトラを連想します。セトラは宇宙から来た薬剤ジェノバと争い地中深くに封印しましたが、その構図はまるでこの魔女と女王のようですよね。そして処刑された女王から流れた黒紅色の血からモンスターが生まれて世界中に広まりました。これがクイーンズブラッドの名前の由来にもなっているそうです。ファイナルファンタジー7のモンスターは従来の設定ではジェノバのウイルス付与と魔法エネルギーによる自然人工的なモンスター化だけだったと思いますので、女王の血からモンスターが生まれたという部分だけは静止ではなく伝承として脚色された可能性もあります。いずれにせよジェノバが放つウイルスや細胞の植え付けによりモンスターが生まれるというシステムと女王の血からモンスターが生まれたという話はリンクしているように感じられますね。歴史学者のリドラル・バモンはみんなで遊べるものが作りたいという思いから女王の伝承をもとにクイーンズ・ブラッドという名のカードゲームを生み出しました。その中にはかつて処刑された女王がモデルになった黒紅の女王というカードも存在していました。遊戯王でいう神のカードみたいな存在ですね。しかしカードを発売してすぐに奇妙な声が聞こえ、その後リドラルは人前から姿を消して自宅で孤独に死んでしまいました。このリドラルはシンナカンパニー所属の科学者ガスト博士を想起させます。彼は封印されていたジェノバを発見し、古代種セトラと誤認し古代種の再生を目的としたジェノバプロジェクトの最高責任者に就いた男、両者ともに世界の薬剤を現世に蘇らせてしまったという点が共通しています。最近バウターが変死する事件が多発していました。その元凶は黒紅の女王のカード、そのカードは意志を持っていて、カードを手に入れたバウターの正義を吸い取り、吸い殺しては次のバウターへと移り、復活を目論んでいました。それに気づいたリトラルの亡霊は、彼女を止めるため、バウターたちに白チュームを見せて語りかけていました。そして、リトラルからカードを送られたクラウドは、何も知らずにクイーンズブラッドにはまっていきます。その後、リトラルは女王の目を盗んでクラウドに接触し、彼女を止めるために対をなすカード、水玉の魔女が必要であることを告げるのでした。リバースの物語では、ジェノバ細胞を持つソルジャーたちが劣化していたり、ジェノバ細胞を持つクロマントたちがリユニオンするべく、ジェノバ本体を持つセフィロスの元へと向かっていますが、その点からも、黒紅の女王とジェノバはやはり似ていると思います。他にも、対をなすカードが存在しているという点は、黒マテリアと白マテリアを連想させますね。
混沌の獣の異名を持つヴィンセントから水極の魔女を受け取ったクラウドはゴンガガの遺跡へと向かいます。そこに待っていたのは天才バウターのレジ。彼女は他人から見下されたりバカにされたくないという思いから強くなりたいと願い、黒紅の女王を手に入れましたが、黒紅の女王に精神を支配されてしまいます。クラウドは彼女とのバウトに勝利を収め、水極の魔女の力によって黒紅の女王を再びカードに封印するのでした。まあ、というのがクイーンズブラッドに関するお話でしたが、全く同じとは言えないもののかなり共通点が多いことから、クイーンズブラッドの設定はジェノバ関連、セフィロス関連のセルフオマージュなのではないかと感じました。仮にその場合、ジニーは黒紅の魔女の呪いから解放されましたので、黒紅の魔女イコールジェノバのオマージュであるのなら、ジニーに対応するセフィロスと黒紅の女王に対応するジェノバ、この両者の因果を断ち切るなんて展開もあるかもしれませんね。まあ普通に考えたら、クグツであるクラウドとセフィロスの因果を断ち切ることの暗示っぽいですけど。シンナカンパニー科学部門の元研究員チャドリー、その正体は北条の研究をサポートするために作られたサイボーグ。北条の意思に背く行動を取れないようプログラムされていましたが、その管理プログラムを解いて自由になったというのが前作リメイクで語られました。本作ではそんなチャドリーからのライフスポット探索やモンスター討伐、エンシェントマター調査などの調査依頼に協力してワールドレポートを完成させることを目指します。いや、高低差のあるコスモエリアの探索はもう一生やりたくない。辛すぎた。そして完成させるとワールドレポートの本当の目的が語られます。それは星の情報を集めてデータ化してアーカイブすること。集めた星の情報をアークライブラリーと呼ぶそうです。セフィロスやジェノバの介入をはじめ、星は非常に複雑な状況にあり、この先星が消えてしまうことを憂いたチャドリーは、もしもの時のためにこの星をデータ化して残そうと考えたようです。なんだかこの辺はキングダムハーツの予知書やデータ化されたジミニーメモがよぎった人もいるんじゃないでしょうか。悪い人にこの世界のデータを奪われて悪用されないことを祈るばかりです。そんなチャドリーですが、ニブルヘイムのエンシェントマター調査中に新たな事実が判明しました。一つ目はクラウドと交流しているチャドリーの型式番号が CDA7 であること。北条がカプセルに向かって 1,2,3,4,5,6 と指差し確認をしていましたので、おそらく今のチャドリーが誕生するまでに6体の試作品プロトタイプがいたことが伺えます。そして2つ目は本体がいてチャドリーと繋がっていること。これはものすごく衝撃的というかホラーというか怖かったですね。本体は研究室の椅子で眠るこちら、左腕にチャドリーと書かれています。あとはバーコードというか IC チップというかぽいものがね描かれていますね。手がピクッと動く場面もあったので死んではいないのでしょう。クラウドと交流しているチャドリーはサイボーグですが、サイボーグとは一般的には体のどこかが機械に改造された生物のことを指します。しかし完全な機械人形でありながら人間にそっくりな外見を持つものもサイボーグと呼ぶこともあるそうなので、チャドリーは後者のパターンなのかなと思います。頭の中を見せておくれと北条が本体の頭に注射器を刺す痛々しいシーンがあるんですけど、サイボーグの方のチャドリーに頭痛が起きるんですよね。なので本体とサイボーグは精神的につながっていることが伺えます。肉体は眠っていて精神だけ機械の体に送り込んでいるのかもしれません。これはまるでファイナルファンタジー7のコンピレーション作品ダージオブケルベロスに登場したセンシティブネットダイブのよう、意識だけをネット上に飛ばしてネットワークから情報を収集したり他人の精神へとつなぐこともできる特殊能力。これはシェルクタンやバイスがこの能力を持っていました。もしかしたらチャドリーもこの能力を持っていて、それによってサイボーグの体に意識を移している状態なのかもしれませんね。で、個人的に恐ろしいなと思ったのは、北条はいつでもチャドリーの頭の中を覗けるということ。なのでワールドレポートでデータ化した星のデータ、アークライブラリーやギルガメッシュのいる異世界の情報も北条に知られてしまう、漏れてしまう、悪用されてしまう可能性があるというわけですね。まあでも北条はセフィロスやジェノバ以外は興味ないという感じなので杞憂に過ぎないかもしれませんが、ワールドレポートの一つライフスポット、これはライフストリームが湧き出ているスポットのことで、この世界にいくつも存在しています。魔法エネルギーに転用するには小さすぎるためシンナにとっては取るに足らない泉ですけど、調査することでその土地に関する歴史など新たな知見を得ることができます。
さて今回の動画でまとめておきたいのはワールドレポートの方ではなくてブーゲンハーゲンとライフスポットを調査するクエストがあったんですけど、そちらの内容をね押さえておきましょう。1つ目、魔光測定器で測定する魔光周波数の単位ゲーゼルはブーゲンの名前。2つ目、ライフストリームに一定の波があるのを最初に発見したのはブーゲンハーゲン。3つ目、ライフスポットは星の流れに合わせて一定の周期で位置を変えますが、今は短い周期で変わってしまっている。4つ目、ライフスポットからクロフィーラーが出てきた。5つ目、ライフストリームは何者かによってねじ曲げられ、星の命の営みは急激な変化を迎えていて、ライフストリームが増幅している。はい、まあ特に3から5が重要になってきますね。クラウトたちのいる世界は何者かの介入によってライフストリームが増幅しているようです。ライフスポットからクロフィーラーが現れており、従えているのはセフィロスなので、彼が原因なのは間違いないでしょう。以前考察させていただきましたが、セフィロスの目的は星の命をつなぐため、星を永遠とするためライフストリームの本流を潤沢にすること。これは同時にセフィロス自身も永遠の存在となることを意味します。コンピレーション作品のダージオブケルベロスで判明することなんですけど、この星は寿命が尽きるとき、特別なウェポンがライフストリームから汚れを排除して清き魂だけを次の星に運ぶシステムがあるんですけど、セフィロスは星の異物であるジェノバ細胞を持っているため排除の対象となり、次の星に行くことが許されません。つまり今の星を存続させないとセフィロス自身も消えてしまうということですね。運命の壁が壊れる時に誕生する幾層もの新しい世界、平行世界を消滅、リユニオンさせて星に返すことでライフストリームの本流を潤沢にしているのでしょう。そのようなことを終盤にセフィロス自身も語っていましたね。それによって実際にクラウトたちのいる世界ではライフストリームが増幅しているようなので、セフィロスの計画は今のところ順調であることが伺えます。最後はエンシェントマターについて。これはエリアごとにいろんな話があって情報量も膨大なので、特に重要な部分だけピックアップします。1つ目、カームの宿屋のオーナーブロードさんは元ソルジャーでしたが、クロマント化しナンバーは6。劣化についてクライシスコアの時点ではアンジールの母ジリアンに埋め込まれたジェノバ細胞 G 細胞を持つソルジャーだけが劣化するという設定でした。しかし劣化といってもクロマント化するわけではないため、リバースで起きている劣化は別物かもしれません。シロン先生のクエストでもソルジャーは比較的新しい技術だから、加齢経年によるソルジャーの変化は死んだだって知らんだろと言っていましたので、セフィロスに埋め込まれたジェノバ細胞 S 細胞であっても劣化するという設定になったのかもしれません。まあ劣化についてはまたどこかの機会に整理しましょう。2つ目、クロマントがフィーラーに変わる。ニブルヘイムのエンシェントマターの調査にて集まったクロマントたちがクロフィーラーに変わる描写がありました。クロマントやクラウドにはジェノバ細胞が埋め込まれているため、彼らはいわばセフィロスの傀儡、可愛い人形。一方クロフィーラーはセフィロスの手下であるため、どちらもセフィロスの手駒ということなので、可能性の一つとしてクロマントが劣化の果て役目を終えるとクロフィーラーになるのかもしれません。ジェノバは地球外生命体であり、義族のように星の外からやってきた存在なので、ライフストリームに帰ることができずクロフィーラーとしてさまよっているのかもしれません。フィーラーとは星の運命にある全ての時間、全ての空間につながっている存在のため、リユニオンした平行世界や星が消滅を迎える終末の7秒前という未来からリバースの世界にやってきているのかもしれません。まあフィーラー関係もまたどこかで整理しましょう。3つ目、タークスに始末された反神羅組織の男性。訓練用のシミュレーターなのでどこまでが静止なのかは分かりませんが、カームの外壁が反神羅組織により破壊され、市街地にモンスターが侵入したようです。その首謀者の男性は故郷が神羅に乗っ取られ、8年前のとある事件以来神羅に強い反感を抱いていたそうですが、タークスによって射殺されてしまいました。このシミュレーターが作られた時点から遡って8年前なら、8年前のとある事件というのは10年前にカームの町が詳細不明の攻撃を受けた事件なのかもしれません。これはコンピレーション作品のビフォアクライシスで描かれたカーム誤爆事件の可能性もありますが、ビフォアクライシスはちょっとあまり詳しくないので一旦保留にします。4つ目、ウェッジの生死が判明。前作リメイクにて生死が濁されていたウェッジですが、フィーラーに襲われた後死んだビルから転落して死亡していたことが判明しました。
またウェッジは本家アバランチと合流していましたが、その中にルティアとマットと呼ばれる人物もいたことが伺えます。その二人はルーファウスに射殺されたグレンと共にファーストソルジャー並びにエバークライシスに登場するキャラであり、ジェノバ細胞が埋め込まれていない時代のソルジャーでした。リバースの物語でグレンが射殺されることは判明しましたが、ルティアとマットは普通に生存している可能性が出てきました。まあ、ファーストソルジャーのストーリーはまだ完結していないので、3作目が出る前ぐらいにまた整理しようかなと思います。エンシェントマターを回収するたび、クラウドの位置情報は完全にロストし、ギルガメッシュのいる異世界へと飛ばされていました。その際に通る回廊の周りにも、例の虹色の光が確認できました。つまりこの虹色の光とはリメイク&リバースの世界とは異なる平行世界や異世界とつながる時、または互いが干渉する時に生じる光なのでしょう。そしてエンシェントマターを全て集めると、クラウドの世界の無人島に次元の歪みが起こって、ギルガメッシュのいる異世界と重なってギルガメッシュアイランドとなりました。虹色の光、2つの世界が重なるという点はエアリスの運命のシーンを想起させます。これが伏線であるのなら、以前考察したようにやはりあの場面はギルガメッシュアイランドのようにエアリスを守れた世界と守れなかった世界がワスラルル都という同一の地点で重なり干渉し合っている状態だったのではないかと思います。今回は以上です。まあ、ご覧いただいた通り、寄り道要素にも結構重要な情報がありましたね。今回紹介できなかったことや見落としもあるかもしれませんので、もしあればコメント欄で教えてください。あと今回の話で気になったことや気づいたこと、考察などがあればお気軽にお寄せいただければ幸いです。今週末4月12日に公式攻略本のアルティマニアも発売されて、野村さんのインタビューもそこに載りますので、まあ、そこら辺の新情報もめちゃくちゃ楽しみですね。まあ、動画にできそうだったら動画にさせていただきます。今回の動画が参考になったファイナルファンタジー7大好きという方はグッドボタンも何卒お願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。またねー。バイバイ。